午前10時の映画祭ファイナル、時計仕掛けのオレンジね、いよいよ上映始まりましたね。僕もね、今回調布で見てきました。ちょっと人混みを避けたくて調布で早速見てきました。でね、調布で見たんですけど、喜ばしいことにね、ほぼ満席でした。この午前10時の映画祭さんもね、第10回目ということでもう最終回になるそうなんですけど、まあ年度内いっぱいやりますが、時計仕掛けのオレンジはね、 A グループと B グループに分かれまして、まあ、10月4日から A グループが始まったということで全国で始まりました。 A グループがこちらですね、北は北海道から南は鹿児島まで、これがね、時計仕掛けのオレンジ A グループは10月4日から10月の17日木曜日まで毎朝ね、午前10時からやってます。で、一方 B グループがこちらですね、北は岩手から南は沖縄まで、この B グループの皆さんは10月18日の金曜日から10月31日木曜日まで2週間だけね、それぞれやります。時計仕掛けのオレンジが劇場でかかるってことはなかなかないので、もうぜひね、この機会にね、皆さんね、体感いただきたいなと思いますね。ちなみにこの午前10時の映画祭でスタンリー・キューブリックの作品が取り扱われたのは今回が2回目なんですよ。2013年に開催された午前10時の映画祭の、この時にもね、2001年うちの旅が公開されました。その時はね、僕田舎で見たんで結構ガラガラだったんですよね。まあ今日はね、とにかくね、あんなに人がいるんだってぐらいいましたね。ちなみに4年前ぐらいにもキネマ旬報さんがね、スタンリー・キューブリック特集として、これも全国で順々に巡っていって上映をしてましたね。その時ね、上映されたのはね、時計仕掛けのオレンジとバリー・リンドンとフルメタルジャケットとアイズ・ワイド・シャットなんですよ。で、僕この時はね、ちょっとね、忙しくてね、時計仕掛けのオレンジとアイズ・ワイド・シャットしか見れなかったんですけども、ちょっとね、バリー・リンドンが見れなかったのが未だに悔やんでるんですが、この時ね、時計仕掛けのオレンジを僕神奈川県のどっかの映画館で見たんですけど、結構ガラガラだったんですよね。だから今朝もね、時計仕掛けのオレンジどうかなと思ったんですけど、満席でしたね、ほとんど。画質もね、いいやつを使ったっていう風に確か情報出てたと思うんだけど、今回ね、言うほどそんな画質良くなかったですね、正直。で、調布で見た後にちょうどね、東京駅の方にもちょっと用事があったんで行ったんですけど、日本橋の東宝シネマズではこのスクリーンのね、別冊が発売されるっていうことで、それを買ってきました。今回これを軽くね、触れておきたいなと思います。まあ、今年ね、スタンリー・キューブリックをね、主役に置いた書籍っていうと、あのアーサー・シー・クラクトの2001年宇宙の旅の本が出ましたけど、今年これで、ね、2冊目ですかね、国内で言うと。これはね、映画雑誌のスクリーンさんが過去にね、スタンリー・キューブリックの新作が公開されるたびに特集を組んでるわけなんですけど、その特集記事をね、1冊の本にまとめたっていうことで、スクリーンアーカイブズスタンリー・キューブリック監督復刻号ということで発売をしてくれました。ただこの本はね、一般書店にはね、置かないそうで、今回も東宝シネマズ日本橋、ここにだけ置いたそうで、18日以降はね、東宝シネマズの新宿でも上映されるんで、そこで置かれるそうなんですけども、あんまりね、全国的な販路はね、作らなかったみたいですね。ただね、どうしても欲しいって方は、このスクリーンのね、オンラインショップで買えるので、まあ予約注文するのもありかなと思います。で、中身映すとね、ちょっと問題なんで、もうパラパラっとね、ビジュアル面でいくと、まあ、こんな感じですよね。まあ、過去にね、そのスクリーンさんが扱った記事を単純にね、まとめたっていうだけなんですよ、基本的には。僕もスクリーンのバックナンバー、キューブリックに関するものは何冊か持ってるんですけど、まあ初めて見るものもあったので、まあ、そういう意味では興味深く読ませていただきましたね。こういう本をね、読む際、まあ一番注目に値するのは、その当時ね、まだ全てのキューブリック作品が公開されていない、その当時どういう風に扱われていたかっていうのが分かりますよね。例えば今回の時計仕掛けのオレンジであったとしてもですよ、それまで公開されたキューブリック作品っていうと、スパルタカス、ロリータ、博士、2001年、そしてそれについて時計仕掛けのオレンジ、これがどれほどの衝撃だったかっていうことがね、この記事から伝わってくるなっていう、まあ、それがそれぞれの作品からね、非常に伝わってくるなと思って読ませていただきました。で、私の世代で言うとね、アイズワイドシャットが当時まだ僕学生だったですけど、まあ潜り込んで見に行きましたけども、ギリギリリアルタイムで見れた世代なので、ちょうど当時のね、スクリーンも未だに持ってるんですけど、まあその記事を久々に見て、本当懐かしいなと思いました。このトム・クルーズとね、ニコール・キッドマンのインタビューが収録されてるんですけども、改めて読んでこう、ああ当時こういう風に思ってたなっていうことを自分自身もね、思い出しましたね。アイズワイドシャットが公開される前の記憶だとか、公開された後の衝撃だとか、そういったものがね、ふつふつとこう蘇るような感覚がありましたね。で、このスクリーンアーカイブスの中で取り扱われている作品はスパルタカス以降のキューブリック作品ですね。なので合計9作品の特集をね、一冊の本にまとめたという本になってます。本のね、サイズはね、 A4 版で全部で50ページぐらいですね。で、この表紙に使われているこの写真なんですけど、実はここにサインが入ってるんですよね。で、実はこれ珍しいんですけど、このね、キューブリックが写った写真にキューブリックが実際直筆のサインを入れたらしいんですよ。でね、なかなかね、そういう写真とかね、サインとかってキューブリックしなかったんで、
これまあ1980年ということで、シャイニングが公開当時ですけども、これ結構珍しいですよね。で、プラスアルファで言うと、このスクリーンさんのオンラインストアでは、キューブリックが書き込んだサイン入りのこの写真を額縁に入れてね、確かね、8000円ぐらいでね、発売するみたいですね。しかもね、限定20個だけ発売するみたいですね。まあ、実際ね、キューブリックファンからしてもね、いろいろね、書籍見てますけど、キューブリックが自分の写真に名前を書いたっていうのはなかなか見たことがないので、僕今回これ初めて見たのかな。結構ね、珍しいものかなと思います。まあ、欲しい方はね、そちらの方もぜひチェックされてみてはいかがでしょうか。で、本自体の価格はね、1800円でしたね。1800円プラス消費税ということで。まあね、ぶっちゃけて言うと、ちょっと1800円にしては少々お値段高いかなと。可能であればね、過去の特集プラス何か新しいコラムであったりとか、昔のキューブリックのインタビューの、まあ、日本初出しの翻訳本であったりとか、まあ、そういったものが入っていればね、また読み応えがあったんじゃないかなと思うんですけど、まあそれは贅沢言い過ぎかもしれませんけども、まあこういう風に新刊が登場したっていうのは嬉しいですね。まあそのうちね、メール借りとかでも多分また安く出るんじゃないかなと思うんですけどね。今回はそんなとこですかね。今後のことで言うとね、本当はもう発売予定だった2001年うちの旅のデフォリアル、これがね、10月末にね、発売延期をしてしまいまして、これがね、ちょっとまだ楽しみが続いているっていうことと、あとなんだろうな、なんか新商品の情報あった気がしますけど、ちょっと今失念しちゃったんですが、まあ岡本喜八のね、特集上映がまた行われるとか、まあそういうのはね、気になってますね。まあそんなとこですか。まあ今回も以上でございます。ありがとうございました。